今日は風紀系を紹介します。吹雪系、1999年4月5日は、日本のグラビアアイドル、タレント。大阪府出身。プライム所属。就職を機に大阪から上京。もともと芸能界に興味はなかったが、勤務していた企業の仕事がコロナ禍で少なくなったことをきっかけに、日払いのウェディングドレスモデルなどを開始。ある時モデル事務所に声をかけられ、話をする中でグラビアに興味があると伝えたことがきっかけで、事務所に所属することなくグラビアアイドルになる。グラビアアイドルとしての初仕事がいきなりイメージビデオの撮影であった。2022年2月25日、ファースト DVD 降臨を発売。2022年7月4日発売の週刊プレイボーイの紙面企画、次世代グラドルくびれ番付2022年夏場所にて、西の横綱に選出。2022年11月7日発売の週刊プレイボーイの紙面企画、新世代グラドルボイン番付2022年秋場所にて、東の横綱に選出。2022年12月22日、その年に最もショップに貢献したグラビアアイドルを選ぶアワード、グラビアオブザイヤー2022にて、グランプリを受賞。2022年12月27日、週刊スパ。不走者のグラビアン魂アワード2022にて、リリー・フランキー大賞を受賞。活動開始当初は事務所に所属していなかったが、2023年現在プライムに所属し、エクセルヒューマンエージェンシーと業務提携している。彼女はサウナでの時間を満喫しました。水着の仕事は彼女にとって少し面倒ですが、彼女は全く不快に感じていないと言います。大阪に住んでいた時、体育館で水泳のインストラクターをしていました。筋トレが日課になり、普通のサラリーマン時代は腹筋のトレーニングと維持、グラビアアイドルになってからずっと体を鍛えてきました。デビュー時は I カップで、2022年後半には J カップになります。ビデオが気に入ったら、いいねとチャンネル登録をお願いします。ご覧いただきありがとうございます。